はいどうも、マニュアリ工業株式会社支配人のトシタです。どうも、今回もマニュアリですけども、前回挙げましたマニュアリ動画、最初で最後にしようと思ったんですけども、意外にも好評だったので、第2弾やりたいと思います。今後ね、シリーズができたらいいかなと思ってますけども、マニュアリだけじゃなく、プロジェクター制作とかね、その他ものも加工機あるので、そういうのをやっていけたらいいかなと思ってますけど、なんせね、そんなに制作数とかないので、そんな頻繁には更新できませんけども、ちょくちょくやろうかなと思ってます。楽しみにしていてもらえればと思います。で、今後チャンネル登録者数のね、増え方次第では、5240cc のジェネキャン、ニューキャンター、いずれかマニュアリもやろうと思ってますけど、240って聞いてね、ピンときた方いらっしゃると思いますけども、キャンターはね、特殊でね、マニホール穴がね、ダブルなんですよ。反発側のね、下降方向、配管方向、バイパスするんですけども、俺の場合は。その手法をね、ちょっとお見せできればなと思ってます。そのためにはね、皆様のチャンネル登録という清き一票が必要です。よろしくお願いします。あまり伸びしろがね、芳しくなかったらね、お蔵入りになっちゃうかもしれませんので、残念ですけど、よろしくお願いします。今回やります車両ですけども、ニューキャンターの11年式ニューキャンター、型式が 4D33 の 4300cc ですね。このトラック今回は、前回は一部だけだったんですけども、マニュアリの加工の内容がね、マニュアリの溶接の部分しか映像なかったんですけども、今回はなんともう外すところから、私有地での撮影した走行動画もありますので、もう全部一通りの映像をお見せします。はい、最後までご覧いただけたらと思います。じゃあ早速ね、加工の方の動画本編ご覧ください。どうぞ。なかなかこちらが今回加工しますニューキャンターのエンジン周りですね。まずね、この車両はね、まずこのマニホールドの上にカバーというんですけども、このカバーをね、外していきます。上と下にカバーがあるので、2個ですね、カバーね。その2つを外していきます。まずこのボルトですけどもね、焼けとかね、湿気で錆びたりしててね、もう腐れちゃってて、もう固着しててね、もう取れにくいんですよ。すごい硬くなってて。なんで、そういう時はね、無理をせずにね、アセチルのある人は赤らめて取ったり、ない人はね、もう556とかね、潤滑油をぶっかけて、濡らしまくってね、これでもかってぐらいね、ジョダジョダにしてね、優しく外してあげてください。優しく、時には強く。無理くりやっちゃうとね、やっぱ折れちゃうんでね、脆くなって。折れちゃうとね、もう余計な一仕事増えちゃうんで、なるべく折らないようにね、外してもらいたいですね。どうしても折れない時は、もう折れます。こっち行って。時間もったいないんで。もう折って、穴開けて新たにね、ネジを立て直すっていう、そういう一仕事増えますけども、そういう風にやりますね。ボルト類ですけども、外したボルトはね、その辺とかに置かないで、一箇所にね、箱とかにね、ひとまとめにしておくようにした方がいいですね。もうすぐなくなっちゃうんでね。今回すんなり取れてね、ラッキーでした。はい。上のカバー、外れました。こういうね、車とかのね、ボルトってね、細明なんですよね、ピッチがね。なんで、なくしたり折ったりするとね、すぐその辺のホームセンターで手に入らないので、厄介です。なんで、なくしたり折ったりはしない方がいいですね。なるべく。次、下のカバーのボルトね、外します。見えにくいんですよね。手も入らないですしね。ね、取れました。これでマニホールドにアクセスできるんですね。その前にね、ボルトをね、ちょっと濡らして回りやすくしたいと思います。一通り濡らしましょう、ボルトは。マニホールド周りのね、ボルトをね、回していきたいと思います。ここら辺のボルトもね、全部ね、焼けててね、固着してるんで、注意してください。これでマニホールド周りのボルトは全て取れたので、もう外れます。外れました。離脱です。離脱完了。はい、完了。外したエンジンはこんな感じです。すっきりしましたね。で、さっき外したマニホールですけども、もう31に切断して、これから単面ね、切断面を
綺麗にね、サンダーで仕上げていきたいと思います。だから黒革とかサビはね、綺麗に除去するようにした方がいいので、溶接するにあたってはね。単発側ですけども、綺麗に仕上がりましたね。で、両側もね、同じように、サビと黒皮を抜いていきます。はい、こんな感じにね、親側も、黒皮と切断面のバリとかね、除去してね、綺麗になりましたね。で、こいつをね、まあ前回同様に、メクラの板を溶接して単発側に単パイプをね、溶接していきたいと思います。パラスタの純正配管も外して、今こんな感じになってます。これから配管進めていきます。はい、原車から取り外したマニホールドがこちらですね。あらかじめもうカットして単面仕上げてね、して前回同様この親側の穴の単面にね合わせたこのめくら板と、あとこの単発側適当な長さに切ったこの SS ですね、ただの鉄の鉄パイプ、この単管をここに溶接して、その後に原車取り付け後の原号配管ということですね。前回同様溶接機はキム溶接を使って溶接棒は鋳物用の DM150R ですね 2.6mm 使います。この車両ですけども、まあマニュアルするにあたってね、簡単っていうわけじゃないですけども、比較的容易な、まあ難しさレベルで5段階中1ですね。レベル1なんで、簡単ではないですけども、マニュアルは全て難しいというのも大変なので、ただこの車両に関してはね、マニホールド外すのがね、比較的容易かななんてね、思ってます。他の車両ですとね、このマニホールドの周りにね、部品いろいろついてるんですよ。それ外さないとマニホールドを外せなくてですね、ダイナモとか、エアコンコンプレッサとかの周りにね、あるんですよ。そいつ外さないと、このマニホールドにアクセスできないんですよね。この車両の場合は、始まりの動画にもありますけども、このマニホールドの上にね、カバーありますね、マニホールカバーね。それ外せばもうこれ、マニホールド取れますので、比較的に容易かなと。冒頭でも説明したんですけども、5240cc のマニホールド。あれはね、このマニホールドこれ穴シングルなんですよね。しかし5240はね、これダブルなんですね、この穴がね。穴2個なってるんですよ。なんでこの単発側もね、1本で来れないんですよね。直で。そういうちょうどいい配管ってないんですよ。積み手もないですし。なんでそこをどういう風にバイパスするのかっていうのをね、お見せしようかなと思ってるんで、そのためには皆さんのチャンネル登録という気をキープが必要なのでよろしくお願いします。今回この追加で、ついでに今やっちゃおうかなって思ってるのは、このフレキですね。こいつもね、今回腹下に這わせるので、両端にフランジつけて、ね、作っておこうかなと思ってます。はい、前回も言ったと思うんですけども、キム溶接機でやる場合はね、鉄をやる場合は、ちゃんとこのサビとか、ね、サビ、こうやって取ってね、グラインダーとかでね、サビや黒皮、これ鉄ってこの黒い皮ついてるんですよ。ね、こう剥いてあげないと、地金出してやらないと溶接がね、うまくつかないんですよね。ぐじゅぐじゅになっちゃってね。穴とか開いちゃって、うまく溶き込まないので、半自動溶接とか被覆、手棒ですね。ああいうのは別にそのまま黒皮のままいっちゃっていいんですけど、T 群溶接はね、ちゃんと黒皮、何事も皮かぶってると絶対ダメなので、はい、衛生面でも溶接面でも皮は絶対ダメなんで、ね、皮だけは絶対に剥いてください。グラインダーで。何でもいいんで、ペーパーでも。はい。なんで、皮だけはね、絶対剥いてください。皮だけは。皮は鶏皮だけにしてくださいね。はい。ということで、ちゃちゃっと、前回同様溶接していきたいと思います。
発のね、仮付け。こんな感じですね。つけました。もうぐるっと本用ずつやります。上側の目蔵、仮付け完了です。ぐっと巻いていきます。親の目くら完了ですね。こういう感じです。OK です。サクッと完了です。こんな感じです。こういう感じに OK です。これやっぱりね 4300cc は楽勝なんですよね。マニフォールドの加工も5240くらいだったり、5240ね、あれやっぱりちょっと大変なんですよね、単発側はね。結構車両買ってきた時にね、もうマニュアルになってる5240キャンターあるんですけども、素人さんがやっぱり自分でやったんですかね。やっぱりもうなんか無理くりつけてる感があるんですよね、単発側を。そうそう、見たくねもちろんあんまり良くないですし、汚いです。なんで俺流のやり方ですけども、綺麗なやり方でお見せしますんで、今後
ブレーキはね、鉄なんで、ただの鉄同士だね。鉄の水。貼り付け完了です。こんな感じです。面合わせてね、通りをね、こんな感じですね。これぐるっとやっちゃうんで。ブレーキの溶接も終わりです。こういう感じです。すごい煮立ってます。
まあ、これ古い機ね、両方フランジも手伝ったんで半自動溶接でもよかったんですけども、まあ今ついでにね、あとティングやってたんでティングでつけちゃいました。終わりです。マニフォールドの溶接がこれでした。はい。でね、この先、描写取り付け後のからした配管の模様から、私有地走行道路の、映像を一気にご覧ください。どうぞ。続いて先ほど溶接しました、マニフォールドですけども、原車の方に取り付けます。これでね、親側のね、配管はもうから下までこれで完成ですので、その先はもう、車内のサイレンサー入れて出口の方に向かうだけですね。締め忘れのないようにしっかりとね、マス締めしていきます。単発のは各ボルトマス締め完了です。実質これでね、マニュアルの完成ですね。形はね。で、上側はね、こういう風に下の方まで、這わせて、振り機のところまでね、配管はできてます。その時、車内のサイレンサー入れます。とりあえず、配管乗って、各種作ります。これでどうです。はい、溶接したステサンダー仕上げまでして完成です。こんな感じで。どうするの？
で完成です。はい、タイプを溶接します。ジェットの、TY 新型ですね。このタイプ、これやります。フランジつけます。これ純正でついてたフランジの太鼓の、フランジのフランジですね。それもいで切ってこっちに移植です。安全。大丈夫ですか？仮付け完了。こんな感じです。はい、マニホールド取り付け完了して、これからこの腹下の方にね、配管の方を進めていきます。はい、ここからね、こういって、こういって、こういって、こう下にね、こう行こうかなと思ってますね。こうね。はい。なんていうの、最初、こういうふうに、エルボーで曲げていこうかなと思って、これついてるね。今回使用しますパイプ、継ぎ手、はい、継ぎ手これ、こういう感じですね。こういう継ぎ手類を駆使していきたいと思いますが、これ振ってるのがね、出口で、出口今回60パイですね。60パイ使おうと思ってるんですけども、最初の出だし、これですね。この太さ、42.7、パイ 42.7、パイプの予備径としては 32A のパイプですね。こっちは、パイ 60.5、予備径では 50A ですね。この2種類のパイプを使ってね、今回はマニ割りを進めていきたいと思います。それパイプはね、これです。はい。これが、60.5。60.5。これが 32A、42.7、こっちが 50A、この2種類のパイプですね。これ使います。はい。この鉄のパイプでね、今から製作していきたいと思います。夏場でね、夜でも暑いです。マニ割りで使う、パイプですけども、このパイプはこのぐらいの薄さですけども、マニ割りの本職の人曰く、材料はね、鉄の肉厚が厚い方がいい音が出るというね、そういう話を耳にしました。このパイプはあんまりそんなに厚くないですけども、もっと厚いやつあるんですよね。このパイプはね、SS の、ガス管 SGP っていうパイプなんですけども、もっと厚いやつですとね、専門的ですけども、STPG の、スケジュール管っていうね、酸素交換っていうのがあるんですよ。ちょっと特殊なんですけども、肉厚を使いたい方はね、ぜひそのパイプをね、使ってください。今回我々はこの普通の SGP ガス管です。これは普通に鋼材屋にね、在庫してるパイプなんで、スケジュールパイプ STPG は取り寄せなんで、しかもちょっとお高めなので、あんまりちょっとね、使うのが避けてます。
本当は肉厚がいいということなんですけども、我々はこれで進めていきたいと思います。これですね。俺と同じような、これな。似た感じだ。なんか、同じようなかもしれない。なんか、太さ的に。やっぱりこう自分と同じぐらいのやつをね、使うのが一番いいんじゃないですかね。太さと長さがね。はい。はい、単発側ですけども、最高はね、単発くんの、ジェットの単発くん使ってます、今回。こんな風にね。親側は、もう少し出口です。こんな感じにね、もうちょっとで完成ですね。でも単発の方はね、外して、これからこう溶接やりたいと思います。お願いします。一丁にお願いします。なんかね、出口はここから飛んでる。ということでね、マニュアル完成です。こういう感じにね、耐熱ペンキも塗ってマス締めして完璧です。こういう感じにね、できました。出口60パイですね。60.5 パイ 60.5 です。こんな感じですね。はい。でね、前回動画でも言ってますけども、制作依頼、注文等は一切合切受け付けておりませんので、よろしくお願いします。いいっす。いい音ですね。
いかがだったでしょうか。今回初めて全工程マニュアルご覧いただきましたけども、最後の走行動画なんかどうでした皆さん。排気音、泣きと叩きね、なかなかいいサウンドじゃないですかね。まあ、自分はトラック興味ないですし、よく分かりませんし、マニュアルも分かりません。興味ないですし、やりたくもありません。はい、なんでよく分かりません、はっきり言ってトラックはなんであんまり分かんないですよ、マニュアルとって泣きと叩きがいいって言いますけど、そこら辺よく分かんないんで、そういうね情報ね、皆さんコメントいただければと思います。コメントください。そういうの俺のいい情報になるんでね、今後の参考になりますので、はい、コメントとグッドボタンお願いします。お願いします。はい、あと冒頭でも喋りましたけども、チャンネル登録者数があんまり伸びしろ芳しくなかったので、5240の、ね、動画は残念ながらお蔵入りになります。はい、やっぱりね、登録者増えないとほら、俺の気分もちょっと上がらないんで、モチベーションがやる気起きないんで、そこら辺はやっぱり皆様のご協力が必要です。お願いします。清き一票が必要です。お願いします。ということで、今回は11年式の型式 4D33 のニューキャンター 4300cc のマニュアル全工程動画でした。はい、それではまた次回何かの動画でねお会いしましょう。さよなら。